かった。ラッシュの入浴剤ってやっぱりいいな。すごいね、すごい。熱っ。大丈夫これ。いった。よし、コーラ飲もう。コーラあったかなあ、この動物さんかわいい。ウサギかな。茶色いウサギさんっているんだ。かわいい。あんな毛の細菌は貴族意識だよ。あ、そうだ。太郎くんに LINE 返さなきゃ。返してた。既読無視だな。でもまあ寝ちゃったのかな。私が遅くなったのがいけないし。私ってバカ。私も眠くなってきちゃった。太郎くんも寝ちゃったし、私も寝よっと。なんかこの動物またパシャしてくるんだけど。眠い。もうずっとゲームしてたやんけ。
る。